旧約聖書、旧約聖書、創世記、創世記、天地の創造、天地の創造、第1章1節から第2章25節。第1章1節から第2章25節。はじめに神は天地を創造された。はじめに神は天地を創造された。地は混沌であって、地は混沌であって、闇が深淵の表にあり、闇が深淵の表にあり、神の霊が水の表を動いていた。神の霊が水の表を動いていた。神は言われた。神は言われた。光あれ。光あれ。こうして光があった。こうして光があった。神は光を見て、神は光を見て、よしとされた。よしとされた。神は光と闇を分け、神は光と闇を分け、光を昼と呼び、光を昼と呼び、闇を夜と呼ばれた。闇を夜と呼ばれた。闇を夜と呼ばれた。夕べがあり、朝があった。夕べがあり、夕べがあり、朝があった。朝は4足、昼は1つ、2つ、そして第一の日である。第一の日である。神は言われた。神は言われた。水の中に大空あれ。水の中に大空あれ。水と水を分けよ。水と水を分けよ。神は大空を作り、神は大空を作り、大空の下と大空の上に、大空の下と大空の上に水を分けさせられた。水を分けさせられた。そのようになった。そのようになった。神は大空を天と呼ばれた。神は大空を天と呼ばれた。夕べがあり、朝があった。夕べがあり、朝があった。第二の日である。第二の日である。
神は言われた。神は言われた。天の下の水は一つ天の下の質はところに集まる。一つところに集まれ。天の下の水は一つところに集まれ。天の下の水は一つところに集まれ。乾いたところが現れる。乾いたところが現れよ。乾いたところが現れよ。乾いたところが現れよ。現れよ。そのようになった。そのようになった。神は乾いたところを地と呼び、神は乾いたところを地と呼び、水の集まったところを海、水の集まったところを水の集まったところを海と呼ばれた。と呼ばれた。水の集まったところを海と呼ばれた。神はこれを見て、神はこれを見て、よしとされた。よしとされた。神は言われた。神は言われた。地は草を芽生えさせよ。地は草を芽生えさせよ。地は草を芽生えさせよ。種を持つ草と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 
地は草をえばめえ、芽生えさせよ。種を持つ草と、それぞれの種を持つ実をつける果汁を地に芽生えさせよ。種を持つ草と、それぞれの種を持つ実をつける種を持つ草と、それぞれの種を持つ実をつける果汁を地に芽生えさせよ。それぞれの種を持つ実をつける。果樹を地に芽生えさせよ。あれ、乾いたところが現れ、そのようになった。神は乾いたところを地と呼び、水の集まったところを海と呼ばれた。神はこれを見てよしとされた。神は言われた。地は草を芽生えさせよ。地は草を芽生えさせよ。種を持つ草と、種を持つ草と、それぞれの種を持つ実をつけ、それぞれの種を持つ実をつける果樹を、果樹を地に芽実をつける果樹を地に芽生えさせよ。生えさせよ。神は言われた。地は草を芽生えさせよ。種を持つ草と、それぞれの種を持つ実をつける果樹を地に芽生えさせよ。地は草を芽生えさせよ。種を持つ草と、それぞれの種を持つ実をつける果樹を地に芽生えさせよ。そのようになった。そのようになった。地は草を芽生えさせ、地は草を芽生えさせ、それぞれの種を持つ草と、それぞれの種を持つ草と、それぞれの種を持つ実をつける木を芽生えさせた。それぞれの種を持つ実をつける木を芽生えさせた。神はこれを見てよしとされた。神はこれを見てよしとされた。夕べがあり、朝があった。夕べがあり、朝があった。第三の日である。
第三の日である。神は言われた。神は言われた。天の大空に光るものがあって、天の大空に光るものがあって、天の大空に光るものがあって、昼と夜を分け、昼と夜を分け、季節の印、季節の印、日や年の印となれ。日や年の印とあれ。日や年の印となれ。天の大空に光るものがあって地を天の大空に光るものがあって、地を照らせ。照らせ。天の大空に光るものがあって、地を照らせ。そのようになった。そのようになった。神は二つの大きな光るものと星を作り、神は二つの大きな光るものと星を作り、大きな方に昼を収めさせ、大きな方に昼を大きな方に昼を収めさせ、収めさせ。大きな方に昼を収めさせ。小さな方に夜を収めさせられた。小さな方に夜を収めさせられた。神はそれらを天の大空に置いて、神はそれらを天の大空に置いて、を照らさせ、地を照らさせ、昼と夜を収めさせ、昼と夜を収めさせ、収めさせ、収める、収めさせ。光と闇を分けさせられた。光と闇を分けさせられた。神はこれを見て神はこれを見てよしとされた。よしとされた。夕べがあり、朝があった。夕べがあり、朝があった。第4の日である。第4の日である。神は言われた。神は言われた。生き物が水の中に群がれ。
生き物が水の中に群がね。生き物が水の中に群がね。群がね。群がる。鳥は地の上、鳥は地の上、天の大空の表を飛べ。天の大空の表を飛べ。表。神は水に群がるもの。神は水に群がるもの。群がる。群がる。群がる。すなわち大きな怪物。すなわち大きな怪物。すなわち大きな怪物。すなわち。すなわち。that is。うごめく生き物をそれぞれに。うごめく生き物をそれぞれに。うごめく。うごめく生き物をそれぞれに。また、翼ある鳥をそれぞれに創造された。また、翼ある鳥をそれぞれに創造された。翼。また、翼ある鳥をそれぞれに創造された。
神はこれを見て、よしとされた。神はこれを見てよしとされた。神はこれを見て、よしとされた。神はそれらのものを祝福して言われた。彼はそれらのものを祝福して言われた。神はそれのものを祝福して言われた。埋めよ、増えよ。埋めよ、増えよ。海の水に満ちよ。海の水に満ちよ。埋めよ、増えよ。海の水に満ちよ。鳥は地の上に増えよ。鳥は地の上に増えよ。夕べがあり、朝があった。第五の日である。夢があり、朝があった。第五の日である。神は言われた。神は言われた。地はそれぞれの生き物を生み出せ。地はそれぞれの生き物を生み出せ。家畜、這う。家畜、這うもの、地のそれぞれに生み出せ。もの、地の獣をそれぞれに生み出せ。家畜、這うものの、這うもの。家畜、這うもの、地の獣。獣をそれぞれに生み出せ。家畜、這うもの、地の獣をそれぞれに生み出せ。神は言われた。地はそれぞれの生き物を生み出せ。家畜、這うもの、地の獣をそれぞれに生み出せ。神は言われた。地はそれぞれの生き物を生み出せ。家畜、這うもの、地の獣をそれぞれに生み出せ。獣、地の獣をそれぞれに生み出せ。そのようになった。そのようになった。神はそれぞれの地の獣、神はそれぞれの地の獣、それぞれの家畜、それぞれの家畜、それぞれの土を這うものを作られた。それぞれのそれぞれの土を這うものを作られた。
神はこれを見て神はこれを見てよしとされた。よしとされた。神は言われた。神は言われた。我々にかたどり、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 我々に見せて人を作ろう。我々に似せて人を作ろ我々に見せて人を作ろう。う。そして海の魚、そして海の魚、空の鳥、空の鳥、家畜、家畜、火の獣、地の獣、地を這う者すべて地の這う者すべてを支配させよう。を支配させよう。支配させよ。地を神は這う者すべてを支配させよ。そして海の魚、空の鳥、家畜、地の獣、地を這う者すべてを支配させよう。神はご自分にかたどって人を創造された。神はご自分にかたどって人を創造された。かたどり、かたどって人を創造された。神にかたどって創造された。神にかたどって創造された。男と女に創造された。男と女に創造された。神は彼らを祝福して言われた。神は彼らを祝福して言われた。埋めよ、増えよ。埋めよ、増えよ。地に満ちて地を従わせよ。地に満ちて地を。地に満ちて地を従わせよ。地に満ちて地を従わせよ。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 背。従わせよ。海の魚、空の鳥。海の魚、空の鳥。地の上を這う生き物をすべて支配せ。地の上に、地の上を這う生き物をすべて支配させよ。された。埋めよ、増えよ。
地に満ちて地を従わせよ。海よ増えよ。地に満ちて地を従わせよ。従わせよ。海の海の魚、空の鳥、海の魚、空の鳥、海の魚、空の鳥、地の上を這う生き物をすべて支配せよ。地の上を這う生き物をすべて支配せよ。神は言われた。神は言われた。見よ、全地に生える見よ、全地に生える種を持つ草と種を持つ草と種を持つ実をつける木よ。種を持つ実をつける木を種を種。種を持つ草と種を持つ草と種を持つ実をつける木よ。すべてあなたたちに与える。すべてあなたたちに与えよ。与えよ。それがあなたたちの食べ物となる。それがあなたたちの食べ物となる。神は言われた。神は言われた。見よ、見よ、全地に生える全地に生える種を持つ草と種を持つ草と種を持つ実をつける木を種を持つ実をつける木をすべてあなたたちに与えよう。すべてあなたたちに与えよ。それがあなたたちの食べ物となる。それがあなたたちの食べ物となる。地の獣、地の獣、空の鳥、空の鳥、地を這うものなど、地を這うものなど、すべて命あるものには、すべて命あるものには、あらゆる青草を食べさせよ。あらゆる青草を食べさせよ。すべて命もあるものには、あらゆる青草を食べさせよ。
あらゆる、あらゆる、oh, every, あらゆる、あらゆる。すべて命あるものには、あらゆる青、草を食べさせよ。そのようになったの食べ物となる。地の獣、空の鳥、地を這うものなど、すべて命あるものには、あらゆる青草を食べさせよ。そのようになった。そのようになった。神は、お作りになったすべてのものをご覧になった。神は、お作りになったすべてのものをご覧になった。神は、お作りになったすべてのものをご覧になった。ご覧、神は、お作りになったすべてのものをご覧になった。見よ、見よ、それは極めてよかった。それは極めてよかった。それは極めてよかった。極めて。見よ、それは極めてよかった。極めて。夕べがあり、朝があった。夕べがあり、朝があった。第6の日である。第6の日である。